ンカレーとアイスコーヒーお願いします。はい、チキンカレー、辛さどうしますか？普通でいいですか？ドリンクアイスコーヒー食前食後一緒どうします？一緒お願いします。一緒でいいですか？はい。揚げチキン7番、チキン1番。あ、いいですか。はい、どうぞ。自分チキンカレーの、はい。サラダドリンクセットで、はい、アイスコーヒーのはい、辛さ10番で、10番。はい。スープ大盛りでいきます。スープできますよ。あ、お願いします。で、ライスなしで。です。チキン10番、スープ大盛りですね。はいライスなしで、アイスコーヒーですね。はい。食後でいいですか？アイスコーヒー。はい、大丈夫です。はい。熱いチーズ、10番スープ大盛りです。
この道ずっと行けばあの街に続いてる気がする感じろ